ごめんごめん。東京です、見てくれている人は見てくれていると思うんですけども、僕あのショート動画を2種類上げてまして、1種類が宮崎県あるあるで、もう一つがうちの猫たちの動画をね上げてるんですよ。見ていただいてる人はわかると思うんですけども、なかなかにまだ警戒されていると。おいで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 、おいでおいで。一緒に住み始めてまだ1ヶ月ちょいなので、がっつり慣れてくれているというわけではないんですね。本当にご飯をもらう時だけ。おいで。あー来た。あー美味しいね、美味しいね。なので今回はうちの猫たちからの人気を得ようと思います。今回どうやって人気者になるか。猫のおもちゃをいっぱい買ってきました。もうすっげーいっぱい買ってきた。これを体にいっぱいくっつけて、もう僕が動くところ動くところ全部ついてくるようになって、一緒にいれば遊べると思ってもらえるんじゃないでしょうかと思ってですね、今回はそれをやっていきたいと思います。それではどうぞ。まず1個目がノビール猫&鈴付き、猫じゃらし。猫にもですねおもちゃの好き嫌いがあるらしくて、どれが良くてどれが悪いか分かんないんですけど、なんでねあのすごいいろいろ買ってみました。どんだけギャチギャチにつけてんのこれ。そんな結束する必要あった？ちょっとね、初めて見るものだとやっぱちょっと警戒して近づいてくれないと思うので、人気を得ることができないかもしれないので、ちょっと遊んできましょう。これはかなり、感触が良かったですね。2匹ともかなりノリノリで、遊びに来てくれたので、これはすごくいいです。かなりの有料おもちゃですね。開けるのがすごい面倒くさかったですね。はい、じゃあ次もちょっと似たようなやつなんですけど、鈴がついてないネズミの重りの部分が軽いタイプになっております。こっちはね結構重いんですよ、なんかがっしりしてて。でもこっちは結構ふわふわでね、遊びやすいんじゃないかなと思います。はい、じゃあこれもねまたちょっと遊んでこようと思います。ごめんごめん。こちらもかなりね、大興奮で楽しんでもらったので、これも有料商品だと思います。ただねちょっとあの人間側が遊びづらい、動かしづらいのよ。でも猫たち的には楽しめたようなので、こちらいい感じ、うん。次こちらですね、日本入りのカラージャレ棒とマッタタビ付きっていうやつなんですけど、ちょっとマッタタビはちょっと大丈夫です、あんまり分かんないんで、どういうものなのかが、あげるのがちょっと怖いので、マッタタビは大丈夫です。これはあれですね、さっきの、2つと違って紐のタイプじゃなくて、こうやってもう直接振って遊ぶタイプですね。かなり距離が近くなるので、心の距離も近くなるんじゃないでしょうか。これもまた遊んでいきましょう。続いて、こちら。
こういうタイプはそうでもね、紐がいい。これはちょっと言うほどでしたね。まあね、普段遊んでるおもちゃ、まあ元々持ってるおもちゃが紐付きのじゃらしなので、まあ珍しくてちょっと警戒したかなという、感じです。まあでもね、すぐに慣れて遊び出したので、まあなかなかいいんじゃないかなということで、こいつもちゃんと、腰に巻きつけます。ということで、各おもちゃのデモンストレーションが終わったということで、こいつを腰に巻きつけてですね、人気者になっていこうと思います。ガムテープを使います。まあ、YouTuber たるもの、ガムテープっていうのはどんどん頼っていかないといけない。あ、絡まったー。完成いたしました。こうやってね、立ったらこうやってじゃらしたちがぴょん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 なってるので、遊んでくれるんじゃないでしょうか、僕の足元で。さらにはですね、そもそもこのズボンにはピラピラがついている。素晴らしい。そしてね、ちょっとね、残念な部分を言うと、座れない。普通に床地べたに座れないので、動画的にちょっとこの体勢厳いかなっていうあれです。ということで、この部屋に猫たちを呼んで、早速このおもちゃ人間となった私京介とですね、一緒に遊んでもらいたいと思います。見てください、このようにね動くので、このネズミたちがかなり興奮して遊んでくれるんじゃないでしょうか。ということで準備が整いましたので、猫たちを呼びたいと思います。あっ、あ、待ってる。おいでー、おいでー、おいで。ほらほらほら、おいで。カンパチ、のり巻き、おいで。ほらおいで、おいで、おいで、こっち、おいで。ほら、え、おいで。ほら、おもちゃがあるよ、ほら、いっぱい来てごらんって。ほら、これ何もおもちゃがいっぱいあるんだぞ。おいで、ほら、おいで。え、来ない。おいで、ほら、あれ、いっぱいおもちゃ。おいで、ほら、おいで、おいで。うん、ちょっとあんまりよろしくなさそうな。うん、やめよう。警戒がすごい。おいで、おいで。いった、いった、あ、いった。ということで、まあ今もなんですけども、今すごい見られてますけども、猫たちに、おもちゃはね、こうやって一個ずつ遊んだ方がいいんだと思います。ということで、今回僕はおもちゃ人間になって、猫たちの人気を得ることはできませんでした。ですがね、こうやって普通に新しいおもちゃがね、来たことによって猫たちも楽しんで、この家で過ごせていけるんじゃないかと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。頑張って。さよなら。さよならは、カンパチ。カンパチ、さよならは。ノリも。ノリも、さよならは。さよならは。うん、そうね。君たちは人間興味ないね、あまりね。そうね。オッケー。うん、俺のこともあんま興味ないね。オッケー。